はい、皆さん、こんばんは。皆さん、お元気ですか？私はカビタです。皆さんの友達です。私はインドからのニューデリーからです。皆さん、今日一日楽しく過ごされましたか？皆さんにまたよろしくお願いいたします。今日も皆さんにインドの面白いことをいろいろ紹介したいと思います。はい、皆さんに今日もインドのいろいろな古い技術のこと、技術を発見した人について、方についてご紹介したいと思います。今日は皆さんに紹介したいのは、550AD、ご紀元に生まれた方、アリアバッタという有名な数学者と天文学者のことを紹介したいんです。アリアバッタという方はインドの今パトナと言われる町、昔パトリプトラという町でした。その町にグプタ国王さんの時代に生まれた方です。この方は数学とか天文学についていろいろなことを発見した方です。この人はアリアバッタが一番有名なのは0という数値を発見したことで一番有名です。それ以外にはいろいろな天文についても発見した天文学についていろいろな理論とかを書いたいろんな本があります。この2つのこの中で2つが一番有名です。一つはアリアバティアともう一つはアリアシッダンタです。アリアバッタさんの名前でインドの一番最初のサトライトの名前つけていました。で、1975年にインドが初めて無人のサトライトを宇宙に打ち上げたんです。そのサトライトの名前がこの方の名前と同じ名前にしました。アリアバッタというサトライトがインドの第一のサトライトです。で、アリアバッタさんは数学で0以外にはパイというユニット、値の大体の値をパイという単位の大体の値を説明しました。それを3.14であるということを発見しました。この以外に天文学でアリアバッタがイランという国までもいろいろ影響を与えたことが事実であります。それとアリアバッタが宇宙のいろいろなことを発見しました。例えば月食、日食とかについてもいろいろな説明理論を書きました。それでインドの南には一番有名です。皆さん、アリアバッタご存知ですか？はい、もし知っていないなら今日の紹介で多分皆さんが理解できたということを期待しています。それと皆さんにまたいろいろなことをインドについて説明したいと思います。アリアバッタはインドの、昔の数学者と天文学者として有名になった方ということで覚えてください。で、ゼロを発見した世界中で、一応言われているのは第一のサイエンティストとかメタメティシャン、数学者であることがみんなが信用しています。はい、今日のこの説明皆さんどうでした？で、多分皆さんがご存知だと思いますけど、インドはもうアリアバッタのサトライトを打ち上げた後には110機ぐらい大体いろんなサトライトを宇宙に送ったことが
できたということです。まあもちろん日本は、まあ、このサテライトか宇宙のことで文学でとても優れた技術を持っていることは私たちみんなインド人が感心しています。で最近も日本が支援したサテライト、スペースミッションがアラビアから打ち上げたことを分かりました。本当に素晴らしいだと思います。まあ、これから日本とインドがお互いにいろいろ協力して発展していくことをいろいろ期待しております。はい、皆さん、この神さんご存知ですか？この神さんの名前はガネーシャです。はい、皆さんが多分よくインドの東京にあるレストランとかの名前でもガネーシャということを聞いたことあると思います。この神さんはヒンズー教の人々のためにとても大事な神様としてお祈りされています。この神さんはシバシンという神さんの息子であります。で、この神さんは日本だと多分商店という神さん、いろいろ商売福祉とかの神さんとしていろいろお祈りされていると思います。で、インドではこの神さんがヒンズー教では何か仕事とか何か新しいことをやっているときは一番最初にお祈りされる神さんです。この神さんは、いろいろな何か仕事とかでお邪魔があることを解決していく、直していくという神さんとしてお祈りされています。はい、皆さん、この神さんご存知ですか？この神さん、シバシンです。シバジーという神様です。この神さんはガネーシャのお父さんです。で、シバシンは今見てるようにヒマラヤの上に一番上、ケラーシュというマウンテン、山に座っています。誰も行けないというそのぐらい大きい山の高い山の上に座っています。シバシンが破壊の神さんです。なぜかというと、シバシンのこの顔をちゃんと見てください。この2つの眉の中に1つ目みたいな印があります。で、皆さんがインド人が信条しているのは、この目が開くのがシバシンが起こっています。何か人間がまた悪い人が何か悪いことを起こしたことによって大変起こるとこの目が開くんです。で、ここにある目が開くという意味は、世界には何か破壊、災害が出てしまいます。ですから、インドの一つのことわざとか信条では、しばしの怒らないように怒らせないようにいろいろ気をつけた方がいいと言われています。で、またガネーシャのもう一つの面白いストーリー物語をまた次のビデオに説明します。はい、皆さん、それで今日は皆さんが今日の話面白かったですか？皆さん今日も一日お疲れ様でした。皆さんとこういうふうにお話できるととても嬉しいです。皆さんにいろいろなインドのことを紹介したいと思います。じゃあ皆さん、今日も
私のことを聞いていただいて本当にありがとうございました。またよろしくお願いいたします。はい、おやすみなさい。さようなら。バイバイ。